さあ残すところあと5組になりました。吉永昌司選手は熊本県立菊池農業高等学校から日本大学のスポーツ科学に進学いたしました2年生。昨年は王林という馬に乗りまして個人で第9位です。さあ今年はこの王古号フランスで生まれましたセルフランセ州19歳になります巨星馬。吉永選手が乗りますこの王子はアーキード・プレスコといいましてロンドンオリンピック総合馬術の日本代表でもあります。その馬に乗って初日のバーバイツ競技では 28.5 点第2位でスタートしました。そしてタイム減点が 4.4 点クロスカントリー第5位という成績で最終種目。ダブル障害をクリアしまして残すところあと1つ、最終の10番障害これをクリアしまして今フィニッシュです。総合タイムが68秒36、1つの障害の落下がありました。減点が4